やるとするかい。おお、いきなり、いきなりかい。てるてる、てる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 。さあ、ぶちのめすするか。じって、で、どこ行くんだっけ、殴り込みに行くんだっけ、俺は。殴り込みに行くとか、そういう感じの話だったな。てててててててこいつ結構強いんだな。お玉が470か。だいぶなんかあるんじゃないか。てててててん。俺たちなんか相当弱いかもしれない、もしかしたらな。まあ、いっか。そういうこともあるかもしれないと。そういうこともあるかもしれないという気持ちのまま俺は行くとしよう。どうだっけ、こっちだっけ。こっか。てるててん、てんてん。さあ。ついに。なんか知ってる？大儲けした。さあ、どういんだ、一体。男見えの心、心がねえな。心がねえぞ。あの、ここは。やばそうな気がしかしねえ。なんだ、ダンジョンか？あからさまに怪しいだろ、これ。めちゃくちゃ怪しいしねえけん。てるててんてん、ドーン。敵出てくんだ。てるてる、てるてる。逃げらんない？珍しいな。461って460見たか、今の。てれてれで。狂ってる。ダメージなら狂ってやがるぜ。てれてて。おーい、やってるな。やってるね、君たち。もう小さくなるで、もう全員なんか、もう倒せんじゃねえかなんかもなんだったら、もうそれでいいだろ、もう。今後の展開はもう全部それで。もうケアルの書すげえ隠すんな。ケアルの書がもうなんかいろいろ足んねえんだよな。よーし。さあ、貴様ら、くせ者。これ倒す必要あったのあったのかさあ、こいつらが。なにこれ。しょうがねえな。火縄銃、タランチュラ、体当たりの、ちょ、まずこいつだろで、ですが多分効くと思うんだよな。予想な。よし、真ん中を集中攻撃だ。目が見えなくなった？テレレレ、テレレ。よーし、それでいいんだ。それでいいんじゃ。ってことで、ブチのメス。あとはまあ、あれだろ、適当にやればいいんだろ。テレレ、テレレ、テレレ、テレレ。炎も迫ったな。テレテレ、テレ。なかなか強いじゃない。てお、22めっちゃ増えてんじゃん。いや絶対これだろ。これ話しかけちゃいけないやつだ。やっちまったな。てるててん。よし。だいぶでも上がってきたな。でもなんか上がり方がなんかすげえなんか高い気がするんだよ。てるててるてる。なんか逃げらんないが多くなってきた。マジ？いて。増殖したってなんだよ。何増殖したって増えてんの？増えてる。逃げられない。やめて、ちょっとそういった類のことすんの。もうやめてくれ。いや、増殖すんじゃねえよ。増殖すんじゃねえ。どんだけ敵増えた気がするんだよ。7って。7だぞ。なんだ、これ、あからさまに怪しいじゃねえか、この。わけなあかんねえのは。こっか？部屋の中から話が聞こえる。てなんかすげえ、なんかもう。ぴったりじゃねえか。これは将軍様。ほっほっほ。あ、部屋は無事か？ご心配なく。この通り。町奉行に知られぬようにするにはわしでも大変なのだと。分かっております。このための上納金は2倍にいたします。秘宝集めは金がかかるからの。町人どもから絞れるだけ絞らねば。将軍さんを我でいらっしゃる。何を言う貴さんを十分我じゃないか。なんだよ、この。よーし、ぶっ飛ばせ。なんだ、この音楽は。この音楽は。なんだ、この音楽は。面白いな。話は全部聞かせてもらったぞ。ひえー、何者だ。おめえたち、やっちまいな。回復していねえ。天井に多いな。何も回復していねえ。ただ右をどうにかしよう。右はまずデスルどうにかしねえ。越後屋。間に合うか、いけるか、いけるか。まずい。天井に強すぎだろ。やばい、強すぎる、強すぎる。やめろ。やめろ、やめろ、何もすんな、何もすんじゃねえ。何も、はぁ？そんなこと許されると思ってんの？倒せ倒せ倒せ。絶対許さねえ。俺絶対許さねえから、お前たち。逃げよう。この野郎。腐れ野郎どもが。お久しぶりだな。オーディン。ふざけてんな、まっとくよ。てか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 。無理だろ。じゃあ火炎放射器で、火炎放射器だろ。もうこれどっちにしても無理だから。これで殴って炎効かない。
ほのちゃんにあれ聞かないんであれば、どうすればほのって言ってもいいしまう。じゃあよ、これでいくわ。こうだ。頼むぞ。てれれれ、もうやべえよ、マジで、これ。あまりにも強すぎる。てれてててん、てれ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 。おぉ、敵が強えな、マジでよ。なんかねえのか。絡みつきで絡みついておけ。流し目でいいや、ちょっと。バズーカって。トゥルトゥル、トゥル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 。うっそ、こんなところで負けるって相当やばいぞ。いや、もう強すぎるな、マジで。狂ってるの強すぎる。ちょ、さすがにこれはもうちょっと勝てる気しねえな。もう数が多すぎんだよ、数が多すぎるからな。はい。しかも何も準備してないから。てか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 、もう一撃で死ぬぞ、これ。解放者なんかやってもし、まあやるか。てれてれてってん、てれてれて。です、マジで効かないの。でも実は効かなかったよな。効かねえってことはもうどうしようもないだろ、じゃあ。じゃあ、ブリザード行こう。頑張ってくれ。何もしないというあれでやってくれ。何もしなかった。よし、何もすんな、何もすんなよ。絶対何もすんなよ、お前。地味。刀地味攻撃。ハイポーション、よし、ハイポーションやってろ、ずっと。何もしなかった。よし。お玉。お玉、硬えな。お玉、硬くね。これ多分もう一回やれば勝てる気がするんだよね。もう一回やれば、これ成功すればいける気がする。俺の予想。トゥルトゥル。すみません、やられちまった。何もしなかった。何もすんな、何もすんなよ。何もすんなよ。お玉。お玉。いえ。くっそー。草でやろうが。1ってなんだよ、もう。てれてってんて。ちょっとあと一回ね。あと一回やるわ、じゃあ。あと一回ダメだったら、まあ、あれね。もうしょうがないから、もうじゃあ、普通に鍛えるよ。いや、これはきついな。です、効かねえんだよな、マジでな。てれてれてれてってんてん。尋常じゃねえ強さだぞ。てれてれてん。あ、越後はどうにかすればあれか。めちゃくちゃやってくんな、こいつ。やばいぞ。3体倒そう。3体倒せる。数を減らせばいけんじゃねえか、こいつの。いや、こいつら集中攻撃すればいけんじゃねえ、なんだかんだね。300でしょ？これ倒せんだろ、だって。バルカオってなんだよ。バルカオ強えな。600って。え、だったら、あーでも、あー、クソ、いや、持ってなかったな、今倒せたろ。てか、まず食らってんのがあれだよな。もう食らってんのがあれなんだよ。いや、これ倒せるよ。いや、倒せる、倒せる。いや、マジ倒せるって、これ。まあ、一人だけ、まあ。いやー、でもな。あー、微妙だよな。まあ、いいや。じゃ、ちょっと、こっち集中砲火してみるわ。いや、てか、もうこれでいけるはずも。なんだったら。あ、勝手に回復してんじゃん、あいつ。てるてるてる。ふざけんな、こいつ。なんたることだよ。いやー、きついな、マジで。てれてれてん。これはちょっと悔しいな。じってるなんか勝手になんか塞いだってなってるよね。刀防いだ。すげえな、あいつ。お玉強えな。まずいな、これは。じゃあ、これラストにする。これラストに。もうこれをラストにしよう。もうしょうがねえな。じゃあ、これでいいよ。もうこれ、いけそうなんだけどな。いけそうなんだからしょうがないもん。諦めよう。てれてれてん。バズーカ強えな。もうこれ無理だろ、これで。何もしなかった。ハイポーション。勝手にやってんもん。てるるるってってるる。一体倒した。で、これでもう次やればいけるはずなんだよね。頑張って。どうにかしてくれ。てるてるてる。よし、これで。すみません、やられちまった。おたま。何もしなかった。おお、いけるか、これはいけるか。なんでだよ。くそ。今いけたじゃねえか。強えな、マジで。狂った強さ。しょうがない。しょうがねえな、これは。よし。修行編だ。俺は修行するぞ。てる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 。もう修行するしかないもん。ひたすらそれで俺はもう、もう今日はもう修行だもん。もう先に進めねえ、これ。もう多分、てか今後こういったことがもう、おそらく何度も起こるだろうってことを考えたらもうあれだもん。もう確実に勝てるあれでいかないと。あんな奴らに手こずってどうすんだって話だろって。ここは微妙かもな。てか他のとこ、まあいいや。とりあえずこの大陸を探索してみよう。
探索しつつ、まあ何かしらあればそれはそれで OK だ。トゥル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 。あ、似たようなやつはどこにあるんだろう。トゥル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 。ジャンヌが何もできないってのはあれだな。あ、ジャンヌなんか装備させるか、ちょっと。もったいねえよな。これ全然強くないんだから。いや、全然、いや、強えわ。ジミーが勝てんのか。ジミーがやったら勝てんのか。トゥルトゥルトゥル。よーし、どんどん行くぞ。まあなんか、この曲もなんか修行っぽいよね。修行編って感じの曲の感じなんだけど。てけてけて、てけて。なんか全然なんかでも当てなくなってきちゃうな、なんか。いらねえ。てててて。装備だろ？ケアルの書、ケアルの書装備してもあれだろ？ないのか、電気持ち？電気持ちか。そうか、もう限りがあんだよな。まあいいや。もうさ、また買えばいいだろ。買うしかねえじゃねえかよ。てててててて。これしか出るこれな。めんどくせえんだよ、もう。そこ、めんどくせえってのがまずいよな。敵を選ぶってのが非常にまずいかもしれない。なんだろ、なんだもっと前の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 前ら辺のさ、世界でもよくないのか。稼ぐんであれば。それでもいいかもしれない。ここら辺か。まあ、いけなくはないと思うけど。まあ、炎だろ。で、これ倒せんだろ、きっと。わかんないけど。てけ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 。つえーな、マジでよ。もう、修行どころじゃねえぞ、ほんとに。で、これでいけるだろ？これでいける。倒せる炎。まあ、頑張ってくれ。まあ、お玉がせっかくいるからな。お玉がこのいるっていうのが、この、なんつうの、利点を生かさないとせっかくだから。もう強すぎる。強すぎる、マジで。なんなんだ、この界隈は一体。よし、倒せ。ダメージがない。こいつを倒せばあれだ。むしろこのクソ野郎どもいらねえ。てよし、もっと遡るかじゃ。とてつもなく遡るか、あの、まあ、あのアポロンの神殿あたりまで。あそこら辺まで遡ればあれだろうな。てそうすれば変わることもあるかもしれない。もうどうしようかな、もう俺はどうすればいいの、この状況。てそう、こういうんだったらいいんだよな。永遠にこういうやつだったら俺は助かるんだ。電気持ち。じゃあ、電気持ちどんぐらい暮らせられるんだ。トゥトゥルトゥルトゥトゥ。ダメージがない。ダメージがない。てなかなか上がんねえな。くっそ、殴り込み行きたいのになんかもう。殴り込み行きたいけど、でもあれだよな。多分おそらくもう無理だろ。根本的な解決っつうのかな。もうそんな無理な気がするんだよな。てんてってて。タランチュラ。てるてるてる。解放じゃねえか。いや、お玉結構地味に強いだろ。いや、あの安定感は結構重要だよ。しかもお玉なんかあれなんだよな。硬いんだよな。でも俺たちはあれなんだよ。弱すぎんだよ。防御は特に。お玉を先頭にしたよ。ブリザードだな。まあいいや。そのよくわかんない謎技はもう。いいでしょう。これ、アイテムして使えるの？ケアルの書って。あれ？あった。弱っ。なんじゃそれ。あ、そういう感じなんだ。なるほどね。地下室返し、おお。すまんな、ちょっと俺の修行にちょっともうちょっとつけてもらうと。もう俺たちはもうどうしようもできないから。ちょっと待って、もうブリザードでいいだろ。ブリザード一本あるんじゃないか。よし、いいぞ。てれてって。もうこれ今まで俺がもうサボっていた分のなんかもう逃げまくっていた分のツケがもう溜まってるからな。もうどうにかせよ。トゥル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 。ブリザードいいだろ。トゥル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 。タランチュラはそんな強くないんだろ。まあ、ここはまあ別に悪か、まあ敵にもいるんだけどな。トゥルトゥルトゥル。めちゃくちゃ外すよな、しかしな。なんでこんな外しまくってんの。まあなんかすげえなんかもうガンガンなんかなんていうの当ててくれたのに。でもこんだけ増えるっつうことは、ここでやった方がいいんじゃないのかな。なんだかんだこれなんかやった方がいい気がするんだよな。あ、俺こっちからも行けんだ。なるほど。俺はわざわざなんかすげえめんどくせえ。なんか大回りしてたけど。でも前の世界はあれだろ、結構なんか、マンティ、グリフォンか。マンティーコードが出たよな。あそこも結構強いんだよな。
あ、魔法使いとかやったか。てててて。なんで俺が求めると出てこないんだ。いつもなんか俺が何も求めると出てきてるくせに。いや、めちごやもなんかなんと、さっき体力が全然なんと、ない状態で挑んだからな。いけんじゃねえかも。いけんじゃねえかってなんかもうだんだんそんな気になってきたけど。いや、それがまずいのかもしれん。てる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 。おたま。ドーン、これ倒せんだろ。よーし、それでいいんじゃ。テレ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 テ。もったいないな、なんか全然こんな、なんか当てることができないっつうのは。どうすればいいのこれ。ミスイルソードとかもいらないべ、だってもう。電撃持ちも効かねえやな。テレテテテレテレテ。体力がマックスの状態で行ってみるか。なんかいけそうじゃないなんか。いやー、あの手数半端ねえからな。さすがに厳しいんじゃないの。さすがに厳しいんじゃないのか。よろしいぞ、悪魔。これはもう最高なるな。トゥルトゥル。トゥルトゥルトゥル。いけ。トゥルトゥルトゥル。マジでさ、なんでこんななんかね、武器の持ちすぎなのか、これ。武器の持ちすぎなんじゃね。だからなんかあれなんじゃ、もう集中できないんじゃん。そうか。まあ、それはあり得るかもね。トゥルトゥルルルルルルル。ほら、どのようにすればいいんだ。トゥルトゥルトゥル。231ってなんか相当低いよな。よし。一応に挑んでくるか、来るかじゃあ。まあ、いけんじゃないのか、さすがにこんだけ鍛えたら。てってて。金が全然たまんねえな。もう金が絶望的にたまらすぎるよ。てっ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 てて。てんてれて。いやー、あいつきついな、しかし。まあ、一回セーブして、もうセーブして敵が全部逃げて、すべて逃げる感じで行って、行けばいけんじゃん。てさあ行くぞ。もう今回何も進んでねえから。何も進んでねえぞ。本当にこれまずいからね、これ。非常にまずい状態になっている。てよし。入った瞬間だからな。逃げらんないのが多くね。もうやたらなんか逃げらんないあれが多くなってきてんだよ。てよーし、逃げるぞ。なに、こっからね、敵がなんか強くなってきたパターン。敵が強くなってきて、そろそろなんか、俺たちは目をつぶってきたけど、みたいな。逃がしてやったけど、さすがにこっから先はもう逃がす。お、なにこれ。やばくね？腹立つな。てかてかて。好き勝手やりやがってよ。ずいぶん好き勝手やりやがって。入った瞬間に襲ってきやがってよ。もう俺たちが来るの分かってるから。てて。追っかけてくんじゃねえ、お前たちは。もうどんだけ追っかけてくんだよ、この。てかてん、てかてってってかてんって。やばい。今回すべてお蔵入りになる可能性がある。そんなことがあって、せめてエチゴはぶちのめちゃうんだな。せめてあいつはぶちのめそう。まずここでもういきなりあれなんだよ。もうそこは問題だよ。ちょっと待て。ちょっと待ってくれないか。ててん。もうないのか。あらゆるものがねえんだよな。電気持ちもあれだな、もう。もういらねえな、したら。能力ってどんな感じなの？ちなみに。4、6、8、4。絶対これおかしいだろ。54、39。この能力値って結構いろいろ、多分いろいろ問題がある気がするんだよな。もう相当問題がありそうな気がするわ。よーし、これで。マックスまで回復したからな。ついに俺も壁にぶち当たってしまった。俺もついに壁にぶち当たってしまったぞ。てれてってってってれてってってって。なんだこの音楽は。これ面白いな。これ何回見ても面白い。何回見ても面白すぎる。今回はマックス上がるな。フレーム外よ。当たんないのってなんかもう威力が足んないんじゃないの、そもそも。これが一番強いでしょ。そういうこと？そういうことじゃね？もしかしたら。その可能性は十分にあり得る。なるほど。そう考えればあれだな。納得向くな。よーし。まあ、ぶっ飛ばせ。てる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 。じゃーんねん。いきなりやるんじゃねえ、お前。これ、マジでおかしいだろ、これ。これ、なんなの、このお方たちは。めちゃくちゃだよ。ジーも倒れた。もうこれで、あれだな。試すこともできなくなっちゃったな。逃げよう。おーい、どうにかしてくれないか、これ。もう今回あれだな。
あなたも今回あれにするもん、何点5みたいな、それそういうあれにしようもん。そういうパートにしようもん。全然進まねえ。全く進まねえ。越後屋お化けみたいな感じで作るもん、タイトルは。せめてこいつ倒してくれればあれなんだけど。こいつらマジでおかしいだろ。よし、何もせんじゃねえぞ。よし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 、何もせんな。チーム攻撃。前だろ。どうにかなる。ぶっ放せ。よし。さあ、成功させるぞ。投げ銭ってなんか全体にいかないのこれ。投げ銭。ダメだ。もうダメだ、これ。もう、強すぎる。あー、強すぎる。なんだよ、これはもう。まあいいや、逆にもちょっと割り切れるな、これ。もう多分勝てないだろうっていう、まあ、そういう、なんつうの、そういう気持ちになったからこそっていうあれがある。よし、もうこのパターンはもう何でも OK だな。何でも OK っていう、そういう風に考えたらあれだもん。でーでれれってーでれでー。ボーラーがやられるの困るな、ちょっとなんか。でるでるでる。ガードさんがよくねえぞ、だったら。地味にガードさせてさ。そうするか。そうだ、地味にガードさせよう。別にもう最初はもう数一生懸命減らそうかなと思ったけど。だから地味をなるべく、ガードさせてできるだけもう記憶ゲームまで。壁になってもらって、それで行こう。てる、てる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 。なんだ、この、でも音も勝てんだよな。だあれだけなんか能力値が高ければ、それだけやっぱ硬くなるってことだな。てるてる。いや、これはあれだろ。魔法の盾だろ。炎の盾。で、火炎放射。で、これでも、頑張ってもらう。頑張ってくれ。一生懸命頑張ってくれ。ジャンヌが一発で、まあ。よーし、よしよしよし、来たバカめ。バカめ。くっそ。ダメだ。根本的な解決ならねえ。ダメだな。何も解決が。おかしいだろ。なんでこの時代のわけなかんねえ奴らが、なんつうの、そういうなんかよくわかんねえ武器を持ってんだって。てかてか、よし、このタイトル。火炎放射体当たりでブリトと一緒にやれんねん、それで。よし、これ勝つ、これ勝つ。逃げろ。よし、それでいい。はい、ボスやってろ、一緒。ボランがやられちまった。ここでボラン、あ、でもまあ、火炎放射体、まあ、多分倒せないと思うんだよな。よーし。ここで、さらにもう一発。人の倒せ。なんでだよ。よし。あー、くそ、ここでどうにかしてくれれば、なんかもう。うわー、惜しいな、これ。これ結構惜しいよ。いや、これいけるよ。いける。いや、いけるよ。どんだけいけると思ってんだよ。どんだけいけると思ってんだ、俺は。あー、よし。もうこれラストにしようか。これをラストにする、俺は。もう、買い物聞かないだろ、どうせ。エナジーレイヨン、一人でも減らしてくれ。デスが聞いてくれれば、もうそれでなんかもう、そう、なんつうの、でもイベントセントとかあれか、なんかダメなんだろうな、きっとな。デレデン。どんだけハイポーションだって。よし、それで一緒やってろ。やめんか。よし、減らせ。やっぱり仲間おった。よーし、これで。倒せ。よし。ダメだ。何もしない。よし、倒せ。何もしない。よっしゃ、来たー、超えるぜ、うめえ。抱けデターミネーション。ついに来たぞ。貴様、お前好き勝手やってくれよ、あったな。ちょっと待って、頑張って。よっしゃひえ、勘弁してくれ。将軍様に言われてやっただけなんだ。うるせえ。おめえは許さねえ。お前は一生許さん。将軍様、あいつはどうしようもない。お嬢さん、気を落とさずに。将軍は拙者の切る。拙者は秘宝を将軍の手から守るのが仕事でござる。それじゃあなたは、ガーディアンのメンバーなんですか？そうなの？いかにもガーディアンご存知か。父はガーディアンでした。
大佐と呼ばれていたけど、なんと大佐はどうなさっておられるの。死は知りました。信じられん、あの大佐が。ならば共に将軍を倒そう。まさかの。必ずは将軍を倒せ、父親の仇を取ってまいる。おお、浪人なんかあんな喋り方だったっけ。なんかすげえなんかあれでもハキハキしてんな。俺はずっとお前を疑い続けてきたけど、めちゃくちゃ強いじゃん。村正よこせよ、刀源氏のこと着物を。ケアルの書もあるぞ。よし、もう来たよ。ああ、先に進んだか、とりあえず。いや、俺もこれも完全にもう無理だと思ったよ。完全に無理だと思ったっていうのは何回俺はもう超えてきてしまったんだ。いや、もうこれ汚いと無理だろ。いや、でも浪人のあの力は結構あれだな。結構でかいな。教官が変わっちまった。江戸城の天守閣にいるはずだ。そうか。